我よしの政治ではならんぞ。今の政治経済は我よしであるぞ。人民のそろばんで政治や経済してならんぞ。神の光のやり方でないと治らんぞ。与える政治が誠の政治ぞよ。人民勇む政治とは、上下末路居合わす政治のことぞ。神火の光のあるときは、いくら曇っても闇ではないぞ。いくら曇っても悪が防げても昼は昼ぞ。いくらしつけても夜は夜ぞ。神のやり方は日の光と申して申してくどをきつけてあろうがな。政治ぞ、これは経済ぞと分けることは政治でないぞ。神の臣民、魂と肉体の分かれないと申してあることを分からぬか。神のやり方は人の新婚人の働き見ればすぐ分かるでないか。あれにちゃんと噛み静まっておれば何事も箱さしたように働くのざぞ。いくら頭が偉いと申して、胃袋は頭の言う通りには動かんぞ。この通りわかりたか。じゃと申して、味噌もクソも一つにしてはならんのさぞ。神の政治は優しい難しいやり方ぞ。高貴から低貴に流れる水のやり方ぞ。神の印つけた悪くるぞ。悪の顔した神あるぞ。飛行機も船も人民も皆同じぞ。足元に着付けてくれよ。向こうの国はちっとも急いではおらぬのぞ。自分で目的達せねば、子でできねば孫のよと気長くかかりているのさぞ。神の国の今の臣民、日が短いからしくじるのさぞ。しびれ切らすと立ち上がれんぞ。急いではならんぞ。急がねばならんぞ。神の申すこと取り違えせぬようにしてくれよ。よくこの神事読んでくれよ。元の邪気懲りて湧いて出た悪の種は、邪気とオロチと四つ足となって、邪気には日本の墨、オロチは八つ頭、矢尾、四つ足は金家であるから着付けておくぞ。
四つ足は女に憑いて化けているから、守護神殿、神民殿、騙されぬようにいたしてくだされよ。9月23日、あの日月の神。